皆さんこんにちは。今日は、この水風船でサッカーをしたいと思います。また僕と対決する、1対1の、まさき選手来てください。どうもまさきです。よろしくお願いします。この前も、出ましたね。でカメラを撮ってくださる、グリーン2ですね。グリーン2、よろしくお願いします。じゃあもうこのボールと、これは予備ボール。これはもう予備ボールとしてストラックに預けたいと思います。あ、ちょっと待って。したいと思います。ちょっと待って。よし、じゃあ水風船サッカーです。はい、しっかり預かりました。ボールがバーボール、じゃあボール。お、最初からありました。あ、だい、すいません。ちょっと最初からやり直しということで。よし、ギリギリキャッチしました。終われちゃいました。じゃあもう全然面白くなかったですが、もう今日はここで終わりたいと思います。すいません。また今度次回面白いのをしたいと思います。すいませんでした。では。